今日はめちゃくちゃ暑い。一応ね、31度ってなってんだけど、体感もっとあるね。まあ、沖縄体感温度がだいたい5度ぐらい高いからね、紫外線強いから。36度の、湿度が 76% の灼熱の車内です。死ぬよだから今日はね、ちょっと屋根をざっと取っ払ってさ、あの屋根用の、木材を買ってきて、終わりにしようかなと思ってる。そうね、体大事。ということでね、作る回も楽しいけど、壊す回も結構爽快だから、最後までね、見ていってください。はい。ということで、じゃあ作業開始しようか。おう。大輔さん買ってきてくれたやん、謎の栄養ドリンク。何これ？ドラッグ森に売ってた。効きそうでしょ。なんかストロングの方買ってきた。おー、148円。安っ。いやエナジー。本日の作業はこの天井を全部ぶち壊すことです。で、夏の車内をすんごい快適に過ごすいいアイテムも買ってるので、余裕があればそれも取り付けます。これ何かって言ったら、バンクベッド支えるレールになってて、うちの車はバンクベッドが付いてたから、最初から開けてみるとこんな感じで、鉄板がすごい分厚い鉄板入ってましたね。じゃないと人の体重支えられんよね。でこれリベットで打ち付けてあるから、ちょっと外すのめんどくさいんだけど、頑張ろう。よいしょ。ぶち壊してるよ。いいね。買ったばっかりのキャンピングカーぶち壊してるよ。切れちまえ。ぬろーかっこ悪いよ。痛い。この窓枠はね、ホッチギスで止められていて、まあこんな感じ、工業用のホッチギスっていうか、工業用のこういうやつかな。で、これこんなに上手に俺外せたけどさ、ちゃんまりのがひどくて何これ、チンアナゴ。チンアナゴだよこれ、完全に。頑張って外そう。汗すごいよ。首もちゃんまりがこんなに汗かくってすごい暑いんだな今日な。で、今屋根外したら内側こんな感じになってたね。断熱帯はグラスウール使われてるね。そうだね、古いグラスウールだから、ちょっと今のと違ってヤバそうだね、いろいろな意味で。まだ断熱材詰めれそうだから、もうちょっと詰めようかな。そしたらもうちょっと涼しくなるね。はい。どうした、反応鈍ってるぞ。熱中症か。暑いんだよ。よっ。おー、こっち側もよいしょ。イエーイ、取れた。これ視聴者プレゼント。なんかいろんなことに使えると思うね。こうテレビの前に飾ったりとかね、ここの中に豆電球入れて間接照明にしたりね。雨漏りしてるよね。してるね。ちょっと雨漏りの跡がね、見受けられる。これ屋根の内側なんだけど、これどう見ても雨漏りだよな。ね。この辺り、あの換気扇の枠さ、これカビてんのよ、全部黒カビだねこれ。ちょっと腐り始めてるから、多分こういう辺りからコーキングの甘いところからザって入ってきたと思うんだよね。これがね、引っ張るとほら見て。あそこに出てるものっていうのが判明したから。ああ、これな、これ多分いらないと思うんだ。テレビのチューナーなんだよこれ多分。ああそうだね、そうだったと思う。君はどこへ向かってるの？前前だね。違う、上だ。上、あ、上上だわ。ちょっと上に登ってみたいと思います。うちの車ね、実はこうやってはしごついててね、上に登れるんだよね。よいしょ。なんだろう、ちょっとこれリスナーさんに聞いてみるべきだな。今ツイッターでリスナーさんに聞いてみます。なんとなく判明した、多分昔のテレビチューナーじゃないかってことになってて。ああ、切ります。はい。で、その穴自体はあのソーラーパネルの配線の引き込みに使おうかなと思う。ああそうやね。いらない配線はバンバン外して、使えそうな 12V 配線は導通チェックをして再利用。導通チェックの方法は前回の動画で説明していますよ。続いては後部の天井を外していきます。前方と後方で天井が独立した作りになってます。どう？剥がれないな。剥がれない。どんな足でくっつけてるかねこれ。いけそうでいけないね。あ、いけた。おお。俺に力を。俺に頑張れ。
なんで右だけ取れん。なんで右だけこんなに取れんだ。はい、取れた。おお。さあ、取れました。うわ、こうなってたんだね。上やね、FRP をプラスチックだからさ、なんか補強があるのかなと思ってたわけ、何にもないね。本当だね。じゃあマックスファンさんです。これはですね、このキャンピングカー業界ではもうすごい、なんていうのかな、横綱みたいな存在で、本当に必要なものなんですよ。車内の温度が5度ぐらい下がるんだよね。換気扇よね、要は分かりやすく言うと超強力な換気扇。そうそう、で雨の日も使えるわけ、カバーがついてるから。でリモコン式、めっちゃいいでしょ。開封していきたいと思いますね。マックスファンって書いてるね。これをね、今からちょっと天井の、古い換気扇を外して取り付けていきたいと思う。ちょっと僕の体重じゃ怖かったんで、結局ちゃんまり登ってもらってちゃんまりにやってもらうことになりました。頑張ります。頑張って。古い換気扇と固定用の木枠を外していきます。うーん、腐ってるね。グズグズ。うわー、取れたー。 OK。 天井薄っ。こんな薄っぺらいんだ、ね、こんなもの俺今撮ってる。怖っ。綺麗なお空が見えるね。本当だね。これ雨降ったら終わりだね。早くつけないと。木枠を新しく作り直すんだけど、木材を松にしたんだよね。ちょっと松じゃ柔らかすぎるかもな。完成した木枠を穴に当てて、上からマックスファンの土台を打ち付けていきます。結構肩きついんよこれ。みんなちゃんまりがマックスファンの土台を取り付けてくれてるんだけど、ネジを取り付ける前に一度天井にコーキングを大量に塗ってから枠をはめてます。でさらに取り付けた後、この隙間の部分にもコーキングをたっぷり入れてヘラで鳴らしていきます。ここはちゃんと処理しないと本当に雨漏りするところだから、もう目いっぱいねコーキング使いましょう。で最後にこのネジなんかもね、全部もうコーキングで埋めちゃいます。ネジ穴もしっかりコーキングしまして、これで防水バッチリでございます。はい、どうぞ。マックスファンの本体だよ。よっ、よいしょ。ちゃんママン、新しい換気扇よ。やったー。天気100倍マックスファン。さあ、ここまで来たので本体を取り付けていきます。本体はネジ穴4つで止めるっていう感じなんですけど、中の金具の位置が悪くてね、なかなかネジ通らないんですよ。ちょっとここ注意必要ですね。最後に下からカバーを取り付けたら、これで完成です。できたいらない廃材を友達のホーリーさんが引き取りに来てくれた。はい、さい、どうもありがとうございます。ありがとう、ホーリーさん。ということで作業21日目。もう3週間も作業してるんだな。この日、午前中に編集作業を終わらせて、午後1で電気配線系の材料を買いにホームセンターへ行きました。壁と天井の設置をする前に配線を引いておかなきゃいけないからね。電気工事って初めてだからね、めっちゃワクワクします。しかし、ただホームセンターに行くだけでこんな綺麗な景色ってもう沖縄最高ですね。行きつけのメイクマンに到着。ちなみにこの乗り物はリモの電動キックボードです。公道も走れるんで近場の買い物に便利です。今全国で月額制のレンタルしてるから、気になる方は固定コメから見てみてください。ホームセンターってね、買うもの決まっててもなんかちょっといろんなもの見ちゃったりして、まあ無駄なもの買ったりもするんだよね。でもね、今日は必要なものを中心に買いました。メイクマンでね、いろんなもの買ってきた。はい。ちゃんまりが車の名義変更言ってくれてる間に。めっちゃ大変やった。ねえ、いろいろ大変だったね。ということで、ほら、これ見て。バッテリーまで繋がないといけないんだけどさ、はいはい、どう見ても配線短いじゃん。だからこれを使って延長をするっていう感じ。電線を買ってきたと。そう、12ボルト用の電線をいっぱい買ってきて。こういう風にダブルコードっていうのが売ってるんだよね。プラスとマイナスがあるやつ。ここに使用可能電力書いてるのよ。うん、DC12V で、140W 以下で使ってくださいとか、はい、車のバッテリー基本的に 12V だから、まあ、これは 140W 以下の家電に使えるよってことで、こっちは 140W 以下、同じやないかい。でこっちが 200W 以下までいけるわけだね。うんうん、こういう風にね、値段もちょっとこっちの方が高い。やっぱなるほど。こいつ自体がマックスファンをマックスで使っても、40W ぐらいだっけ。ああ、そうやね。でこれを使ってね、延長させるわけ、くっつける。
あーなるほどね、うん、ギボシ端子セットっていうんだけど、うんうん、安いよ、数百円で売ってる。うちのチャンネル女の子が半分以上見てるけどいるかな。わーすごい可愛いギボシ端子セットだ欲しい。私めっちゃザラのギボシ欲しいっつってこのギボシセットなんだけど、これもね、200ワット以下とかこういう対応のあのコードの太さとか書いてるから、これも忘れずにね、ちゃんと見てから買ってくださいね。こんなの、これでギュッて圧着させるの、あーなるほどね。そう、なんて言うんだろう、これギボサー、ギボサーかな、ギボサー。あ、全然違った、ターミナルセットだ。全然違う。え、ザラ、それザラ、ザラザラじゃない、エーモン、エーモン。じゃあ人生初ギボシするよ。初ギボシ、うん、カシメが、の形があって、仮カシメ、本カシメ。YouTube でお勉強会してるんですけど、何か大丈夫そう、解決しそう、解決した。 YouTube ってすごいね。すごいね、うん、いい動画だ。こうやってネジネジするわけ、ネジネジする、にちり回してにちって、ここに突っ込む、突っ込むね、正しい向きで突っ込むと。正しい向きが分からない、正しい向きが分からない。あれ聞こえた、キュッとね、はい、うん、これもかしまったの、完全に。よし、 OK、 おい、できた、こんな感じ。ほら、これ押すな、こっちメスな、メスをつける。次はちねって、うん、突っ込む、スポグー、オッケー、これでいいんじゃないかな。こうすることによって、おーおー、感動した、すごいじゃん。オッケー、できた、できた、うん、延長した。これをこの辺り適当を通してさ、うん、で、本当は最終的にサブバッテリーにつなげるんだけど、うん、サブバッテリー今まだ積んでないから、車のバッテリーにとりあえずつなげる、うん、なるほど、うん、そんなゲートができるようになったと。まあ簡単に言うようになったよね。いつも割と簡単に言うだけだったりするんだよなよし、じゃあちょっと車のバッテリーにくっつけていこうね。はい、怖いんだけど俺、電気感電しないかなって。なんかね、うん、素手で大丈夫、あなた。まあよっしゃ、一応プラス側には接続が完了かな。ちょっとさ、ごめん、あ、バチって言う、なんかピッて言ってる後ろで。あ、やった、換気扇のあれ入ったか、うん、スイッチ。おっしゃ、記念すべき、入れてみるよ、スイッチ。いいよ。おー、あ、てかめっちゃ入ってくる風、風めっちゃ流れてるよ。あ、すごいすごいすごい、なるほどね、こうやって排熱をしてくれるんだ。あー、すごい、やったじゃん。思った以上に空気流れるね。ねえ、だってもうそこら辺見て、断熱材揺れてますね、うん、さっきまで全然動いてなかったのに、ね、こんなのマックスファンから一番遠い部屋の角だよ。うわー、部屋中の空気がちゃんと循環してるってことになるね。すごいわこいつ、イエーイ、イエーイ、つけれた、買ってよかった、6万円ぐらいしたけどよ。ということで、はい、無事つけれたね。つけれたね、つけれたし、動作までさせれた。そうやな、だいぶ鍋さんに LINE で聞いてる鬼 LINE もうメンヘラみたいまあそんな感じで、梅雨が明けて本格的な夏になってきたけど、これで涼しく乗り切りながら作業しましょう。はいはい、ということで今日は以上、お疲れ様です。はい、じゃあねお疲れお疲れ。